収めた令和の黒木カリスマ比嘉武東レ結局どうせ見ちゃうでしょって感じなんで、僕の試合を。ありがとうございました。おっとまさかの行動に出ました。これは平本蓮選手。いやもうなんか大丈夫ですか、乗っといてくださいって言って渡された。昨日の公開経路はあれどういう意図というか。軽量会議行った記憶なくて、俺 AI かと思って最初びっくりしました、マジで。なんかこんなことあんのかなっていうか。蹴られてました。いやほんまですわ、びっくりした。頭おかしいんちゃいます？じゃケツ蹴ってくれたからケツに火ついてやる気でだよ。応援してくれてるみんなのために戦います。倒しに行きますよ。もうバチバチ行きます。車椅子ですか？黒いっすね。長い、しつこい、いつも。気持ちいいっすね、やっぱり。帰ってきた感じがあります。ライジン急に来て勝てるわけないやん。金玉上がるのやつが何言ってんのよ。 K1 グループクラッシュのキックボクサーヤングウルフこと児玉健信が MMA 初挑戦。ブレイキングダウン上がりで勘違いしているジョリーを黙らせる戦い。売られた喧嘩は買ってやる。ブレイキングダウンの名を汚すやつをただで返すわけにはいきません。ライジンデビュー戦となった去年の大晦日、芦澤龍星から衝撃の開始25秒でのタップアウト。怒りの金獅子ジョリーがライジン2戦目のリングです。ブレイキングダウン出身のジョリーに対して K を背負って児玉健信、 MMA でも立ち技で制してやる、そう話している児玉。まずはバックブロー、しかしこれがローブローです。いきなりです。時間使い結構入った。どこに入った？まあゆっくりやつもめっちゃ痛いっすね。今も普通に負傷っすね。まあでもあれのおかげでスイッチ入ったっす。絶対これ勝たなあかんっていうモードに入りました。芦澤龍星戦はわずかに25秒。ジョリー選手のジョリーですね。ただ児玉選手も奥してないですね。それに対して頭をやや下げ気味です。児玉ワンツーで入っていった。組んで引き込みました。ジョリーです。一発目のパンチ思ったより早かったみたい。早かったっすね。プレッシャーのかけ方もすごい相手良かったし。よかったっす。めっちゃ怖かったっす。そうやんな。タックルを警戒されたくなかったっていうのが一番でかかったんですよ。だから相手にこう打たせて、そしたら向こうがどんどんプレッシャーかけてくるんですよ。そしたらこのプレッシャーかけるタイミングでタックルか、ぐちゃぐちゃってなっちゃったんで、もう引き込もう。引き込んでくるのも分かってたんで、引き込みの対処もして、怖くもなかったんですけどね。下から十字右手狙ってますね。狙ってますね。これは肘をずらさないと50秒経った。危ないですけどね。抜いちゃう。このまま伸びると危ないが。もう一回。もう一度いった。伸びた。きっちり伸びている。タップするか。いや伸びてるけど。もう伸びるところに伸びきってたんですよ。これ以上伸びれないみたいな。結構全力で引っ張ってるから、これ抜けられたらもう結構まずいかもとは思いました。蹴りでかかとで応戦していく。ここからもう一回。もう一度入った。肘がダメだ。ここで止まった。もう一回。もう一度入った。肘がダメだ。ここで止まった。ダメだ。ここで止まった。1分12秒ぐらいか。見事ジョリーがライジン2戦目も一本勝ち。やばいっすね。もう決め職人やね。いや刺激受けました。またジョリーから最後抱擁されてた時何を話してたんですか？いや、盛り上げてくれてありがとうねって。で、僕は MMA 本気で頑張るんで絶対勝ってくださいって言ってたから、ほんまにありがとうって。いいやつでした。ほんまにいい子でしたね。
いやもっとやりたかったですね。タップしてないんでもっとやりたかったです。それにリベンジですか。本当 MMA にリベンジしたいですね。はい、絶対します。何年かかってもいいんで。これ強いっしょ。もう変な当て馬のキックボックスを当てるのやめてもろて、俺のこと倒せるのも MMA ファイターしかおらんよっていう榊原さんお願いします。こうやって2試合連続で、早い早期決着で1本取ってみせるっていうのはエンタメ枠とも言い切れないんじゃないですかね。でもエンタメ枠ですけどねまだまだはい、人気先行だと思います。やっぱり話題性もあるし、なんか俺まだ色物扱いされてるのもちょっともう飽きてきたし、ちょっとしっかりとした MMA ファイター1本取ったり KO したりしてベルトに近づける動きを年内できたらなと思ってます。もう35歳になっちゃったよ。小金でした。最下ヤンボー達也です。第9代ライト級キングオブパンクラシスト、3人の子供たちが背中を見ています。一昨日誕生日やったし、新しい年迎えた一発目、いい日にしたいですね。26歳になった宇佐美翔パトリック、ボクシングに傾倒し高校6冠を達成。ライト級屈指のストライカー。ストライカー対決、殴り合い必至です。まずは拳を合わせます。背中が見えているのが宇佐美、顔が見えているのが才加。さあいきなり来ました。振ってきます。しっかり右を当てていければ、そうですね、こういうプレッシャーからの、はい、ヤンボーさんは絶対テイク来ると思ってたんで、もう強引にいかずちょっと引きながら合わせれるところ細かく組んで削ってっていうのをやろうかなと。最初組んだんですけどね、なんか離れた瞬間ちょっと目があったのかな、なんか。さあ右入れた、効いた効いた。しかし前に出る、これが才加ヤンボー。これ俺行かなきゃダメだと思ってぶつかってちょっとずつ前に出ますよ。返しのサイドフック。ここで当たってますからね。そうですね。サイドフック、いやでも負けない。打たれたら打ち返す。これが才加ヤンボー。打ち合った時もこう目をビビってなかったし、獲物を狩るようなすごいいい目もしてました。パトちゃんと打っちゃったら死ぬでしょと思ってたのにさ、死んじゃったじゃんよねえ。アッパーに対しての左フックで見えてなくて、やべっと思ったら止まってました。いや怖えよ、宇佐美君と打ち合うのはさすがにでもちゃんとできてた、ちゃんとやり合えた。いや超悔しい。ちょっとライト級でね、パト君とね一番打ち合ったのは俺だぞ、お前らみんなやってみろって、格闘技はこうじゃないと、はいはい、お客様が求めてるものはねお届けできたかと思います。はい。何があった宇佐美。SNS で俺がこういけなかったりとかぐちぐち言ってるやつ多かったんで、格闘技もやってないやつがそんな偉そうに文句言うなよっていう気持ちがありましたね。なんかはい。シャーシャー帰ってきたぞー。パーティーの始まりや。 P はパーティーの P。 当たり前やろ。パーティーの P やろ。くそー。これからライト級俺がかき回すっす。野村とかいろいろあいつらおるっすけど一番強い俺なんで見とってください。パーティーの始まりや。当たり前やろ。パーティーの P やろ。くそー。何があった宇佐美。不屈の睡蓮ケイト・ロータス。
大島沙織に光を消されての判定負け。連勝が止まった有明アリーナの夜から2ヶ月、一度は沈んだ暗いよどみから再び花を咲かせます。会場からものすごい応援の声聞こえてきます。ケイティ・ペレス、黒帯ブラジリアン柔術家、アームバー、三角締め、リアネイキッドチョークなどフィニッシュ率は 100%。 王座が空位となって新たな局面を迎えるRIZIN女子戦線です。白いコスチュームがケイト・ロータス、復帰の戦いでもあります。初参戦が黒いコスチュームのケイティ・ペレスです。クジュティになってまたとんでもない選手が出てきてますしね、海外から。そうですね。さあテイクダウン狙い、シングルレッグですがそのまま体寄せながら、ここ一つポイントです。ケイト・ロータス。でもケイト選手も簡単にはやられないですし、これノエル選手、ここまでの印象、まず下のペレスはどうですか？そうですね、やっぱり寝技の選手なんですごい仕掛け三角にもいけるように、今みたいに十字と三角の狙いが上手だなと思います。さあ立ち上がりました。Obviously, I do like the ground. It's my preference to be on top, so we had plans to shoot, to be on top. 立つところは立って、寝技も今回決められることに関しては一切不安がなかったんで、別にそこも付き合うよって感じでしたね。面白い。左のハイキックだ。自分ダウン取ったんですか？左ハイで倒して。そう。あれダウン取ったんですか？覚えてないですよね。マジっすか？ハイキック狙ってる。ボディーだ。前に散らしてきた、散らしてきた。ここ切れればチャンス。おお、倒しきった。しかし足が少し上がってくる。また強いぞこれは。もう一つ完全に捉えて動き止まったが、フィジー狙ってんのぞ、分かってんな。さあ来た。下から足がしかし伸びてくる。三角は怖いぞ。逆転の三角十字か。腕十字。さあこれディフェンスできるか。浅いか、浅いか。抜けそうだ。入ってないよ。パーって入られた時に肘の位置ちょっとずれさしてたんで、印象は多分すごい悪かったかもしれないんですけど、別に怖くはなかったです。はい。三角決めますね。逆に下から起きて破りの逆三角か。来たじゃん、来たじゃん、ほら。肘打ってもいいと思います。いいですね。下からもあるんですね、ケイト選手。そうでしたね。腕流した後に、ほんまやったら右手で足すくいにいったらよかった。ちょっとずらすよかったね。はい、肘いってもたから。ちょっと反省しよう。そういうところ。ちょっとじゃない、嫌ですね。さあ蹴り技を出してきています。そうですね。ペレス選手がちょっと横嫌った。左の攻撃いいですね。逆に足首いったのか。前回の敗戦から次は絶対勝たなあかんと思ってたので、決めきるっていう部分では強化していく部分かなと思うので。でもレベルは確実に上がってはいるから。地元神戸での復帰戦、ケイト・ロータス。ここで試合終了、判定となります。よっしゃ。お聞きのようにユナニマスディシジョン完勝です。ケイト・ロータス。放送席にはゲスト解説としてノエル選手をお迎えしています。やっぱケイト選手打撃が本当に形も綺麗ですし、いやすごいいいですね。そうですか。やりたい。やりたいです。もっと言わないとって今隣から。いつでもやります。はい。決めきらなかったんで、こんな大きいことはね、なかなか言わん方がいいかもしれないんですけど、やっぱり自分はレーナ選手を越したいんで、もう一回9月レーナ選手と熱い試合がしたいです。はい。ラブコール送ります。はい。4戦目のRIZINはアマチュア時代のリベンジマッチとなりました。やっとこうまたやり返せる日が来たかって感じです。めっちゃワクワクしてます。なにわの一撃 KO マシーン、飴山誠也。派手な試合はもうこいつにやらすんで、
ディープで6勝すべて1ラウンドノックアウト勝利の勢いで今日も1ラウンド決着で平本譲を返り討つか。兄蓮が見つめています。今日の試合いろいろ見どころはあったと思いますけど、平本譲のあそこまで頑張るかっていう。平本譲がアマチュア時代のリベンジというところを計画しています。サウスポースタイル、髪を桜色に染め抜いてきました平本譲です。師匠の前田義郎さんとすごい似て飛び込んでいった左膝やられて最後に勝てばいい。そしてアウトに食らいついている、腰に来ている、効いているパンチ効いてるなと思ったんで終わらせれると思いましたし、焦んなよ、焦んな、叩けこの G ライオンアリーナ神戸にパンチの音が響いている。これもバランスを崩した。危ない、平本譲危ない。お組みたい。雨山誠也、ここは一方的。平本譲。いや想像以上にパンチ重かったっす。ガードの上からでもちょっと効いたんで焦っちゃったっすけど、こんなとこで終わっちゃいけないと思ってなんとか立ってなんとか持ちこたえてよかったっす。さあ果たして6連勝のディープ、平本譲もいく。まだ目の光は衰えていない。ちゃんと作れ。上になった雨山誠也。足効いてましたか。ここで終わらせないとと思ったんで、そこ耐えられた自分の弱さですね。残りは1分の攻防になりそうだ第1ラウンド。蹴り散らすっていうのはもともとの作戦だったんですけど、タイミング読めてきてからは自分の蹴りも合わせられたんでよかったです。右です。ボディが効いた。ボディが効いた。膝が落ちた。さあここ膝をまとめたい。決めにいった。決めにいっているがここでゴング第1ラウンド終了。こっちや。勝ちに行くぞ。お前まで勝ちになる。もうこっからお前に時間だ。じゃあ2フック。さあ第2ラウンドに入りました。第1ラウンドから激しい攻防。コースでいっぱい返るから右の服が効いた。さあチョークに行く。回ってますね。また右側の系統も締めてます。立ち上がりの不利な形勢から逆転勝利。三日月多分すげえ嫌がってたから。アマチュア時代のリベンジ成功。すごい試合だった。いや亀山選手もすごかった。抜群でしたよ。でパンチがあるのは分かってるんですけど、そこに頼りすぎて他がおろそかになったんやろうなっていうのは思いましたね。まあ全部せいや次第ですよ。はい、なりたいものにまだ何にでもなれる年なんでね。はい、気持ちは全然折れてないですね。しっかり積み上げて帰ってきた時は面白い試合してちゃんと勝ちます。応援チームの皆さんありがとうございます。僕が負けると思って優勝多かったと思うんですけど、これからなんで僕もっと上行くんで。気持ちに負けなかった。気持ちに負けなかったな。気持ちに負けた。折れなかったよ。一歩手前まで来たけど、止められ一歩手前来たけど。逆転の試合とこういう風に経験的にはすごいまたジョーが強くなるきっかけになったんじゃないかなっていう。技術とかフィジカルは鍛えられるけど、メンタル、戦うっていう闘争本能は生まれ持ってのもんだなというふうに思っていて、その一番大事なものを平本譲が今日あの試合の中で見せたことに感動しました。兄貴を超えていくような存在になるんじゃないかという期待も抱きました。
ここからまた一勝一勝勝ってってタイトルに組み込めるような実力を持ってこれからもやっていこうと思うんで応援お願いします。こう手元だけ見たら女の子に巻いてもらってるように思えるでしょ。そうですね。だからそうしてもらってます毎回。久々なんで楽しんでください。はい、楽しみます。電撃決定、平本蓮対浩二。いよいよリングで殴り合う2人です。反骨の成り上がり者浩二。悪名は無名に勝るとばかり、手段を選ばずここまでのし上がってきました。フェラーリでの物損事故でさえ今や自分の体の頑丈さのアピールに使う浩二。倒れるやつがアホなだけですよ。フェラーリがあんだけぐちゃぐちゃになっても僕無傷ですからね。節操はないが解消はある反骨の浩二。令和に目覚めた雷神のダークヒーロー、朝倉未来戦から1年と10ヶ月、止まっていた時計の針が再び時を刻み始めます。平本蓮復活。死んでいるようなもんだったんで、やっぱ去年とかはあるというか途方に暮れる。帰ってきたからも盛り上げたいなっていう。ラップバトルを見るようなトラストークの応酬。縦板に水の記者会見を経ていよいよリングで決着をつける時です。さあ噴火寸前のマグマまで来ています。いよいよその噴火の時。右足前サウスポーの体、背中が見えている平本蓮。シューズを履いている両者飛び込んでくる。この頭から入ってくるのが浩二。嫌いやね、苦手。サウスポー嫌いやね。やめて。俺はね、打ち合いたいから、やっぱサウスポーってあんまり打ち合ってくれへん。距離とってやっぱうまく戦うから。オーソドックス来ると思ったんですよ。で今まで平本蓮の試合見ててずっとレフティー戦ったことはなかったと思うので、向こう陣営の方が圧倒的にやっぱり今回はすごかったっていう。過去の試合見てもサウスポーの方がすげえやりづらそうな試合データいっぱいあったんで、サウスポーではジャブの角度を作ってそこから左を当てる角度を決めて、すごく左スピードある。浩二にはハマるかなと思ったらやっぱ案の定ハマったんで。左当たってますね。一発一発怖いなって思います。カツ。この距離はそうですね、平本選手。ボディだ。コツコツでいいよ俺。停して打つの得意。左だ。入れた浩二も。で小塚さんおっしゃったようにやっぱり横の平本とまっすぐの浩二っていう話でしたね。もっと距離つないでもっと打ち合いせなあかんかったんやけどね。浩二選手詰めてきましたね。そうですね。前に出始めた。ボディが入れ替わりながら前出ろ。パンチの軌道も様々。後ろ、これももらわないスウェイ。そうですね。玉砕覚悟で行きたかったけど、それをさせへんかったのも彼のうまさやけどね。テクニックで違い見せたかったんで、その辺は見せれた。ここ行くのかどうかも気になりますね。早くも最終3ラウンド目に入ります。浩二コール。試合中もっと風船うるさいのかなと思ったんですけど、思ったより風船がうるさくなかったんでよかったです。打ち下ろすような左。もうすごい左入りましたよね。知ってますよね、平本選手。さああと1分半で倒せるのか、どちらが。めっちゃ連打入ってほぼ入ってる。当時行こうと思ったんだけど3ラウンドで右に変えて。左フック。いやバッティングっぽいやろ。また前に来る。ボディに対して左フック。知ってるはずだ
ったんですよ。効いてますよね。ふらついちゃうとことかだったけど、効いたとかはなかったからこそ、まあ、もっとできたんちゃうかなとも思うし、朝倉未来よりは全然打たれ強いと思いますね、やっぱ。はい、コーチの方が。決着つけるとしたらどちらかがぶっ倒さなければいけない。立っていた、倒れない男。両者とも倒れることはなく、最初はいや復帰にエキシはとは思ってたんですけど、会場感を味わえるっていうのはすごい良かったのかなとは思うんですけど、もう来陣盛り上げようと思って僕らやって、もっちゃんもそれは一緒な気持ちやったと思う。今日で終わり、この体重差アンパンマンマッチは。昨日ね、ひなもっちゃんにね、ケツ蹴られて、僕あれのおかげで今日火ついて、頑張りました。はい、人生辛いですけど、僕どんどん頑張っていくんで、37歳ですけどまだまだいけますよね、皆さん。本当、浩二選手があんだけハードなパンチ食らってめちゃくちゃ饒舌でびっくりですけどね。マイク元気だ、まだ戦えそうだなと思って。歯抜けたわ、多分これ。無理、頭痛い。えぐい。頭痛い。吐き気ないけどこれでまいそう。大丈夫だ。大丈夫。はいはい。大丈夫。ありがとう。もう37になりましたけど、ずっとルーキーな気持ちで、でもやっぱり格闘技したい。素直にやっぱ好きですし、こうなれたのはみんなのおかげやから、みんなにちょっとでも喜んでほしいっていうのがやっぱ強いですよね。もうちょっと触って。夢が腫れてる。病院どこ？入院しようかな。ファンのためにね、まあアンチのために僕がやることをやり抜こうと思ってます。皆さんお久しぶりです。本番は9月なんで、そこで全部の本気を見せたいなと思ってて、おい久保優太ってね、俺と9月やれよ、お前ぶち殺してやるよ。おお、久保優太ですか。なるほど。いや3ラウンド目蹴るか迷ったんですけどガチで迷ったんですけど、いややって MMA ですね。あとは久保優太次第ですけど、受けてくれるならやりたいし、そこから朝倉未来なり鈴木千尋なり秋元京馬、シェードライフっていうのが待ってると思うんでね。MMA なんで僕は本業が、あんままだカムバックした感じっていうよりかは、とりあえず久々にショーとして出たって感じなんで。言ってたじゃないですか、公開練習見に来てくださいって。こんなスパーリングであんま怒られても。おい久保優太ってね、俺と9月やれよ、お前ぶち殺してやるよ。平本選手にこうね、胸を貸すっていう義理は僕はないとは思いますね。もう何しても怒るじゃないですか。それを結局見ちゃってお前が負けたら結局どうせ見ちゃうでしょって感じなんで、僕の試合を。ライジン東北初上陸、ランドマーク14 in 仙台。誠、6月ボコボコにしてやっから最高じゃねえか、やってみろよ。褒めてんじゃねえ。因縁のフライ級タイトルマッチ。岩手県出身、大木久保が王者となり、故郷東北に凱旋。仙台出身、新竜フライ級世代交代へ。前戦は大木久保の判定勝ち。うるせえよ、喋んな。喋る10。あいつのこと大嫌いなんで、ボコボコにしてやりますよ。あの時とは違うんで、全てで上回ってフィニッシュしたいですね。あの人がチャンピオンがダメだと思うんです。うるせえよ、喋んな。喋る10。王者大木久保博正、挑戦者新竜誠。ファンタジスタ悲願のベルトへリスタート。このベルト取りに行くんで。対するはライジン2連勝中のライオン丸、元谷勇気 VS トニー・ララミー。生き残れるか大
お祭り男元パンクラス王者と激突。黒豹ベイノアグラチャン王者に挑む。6月ボコボコにしてやっから最高じゃねえか、やってみろよ。6月6日ゼビオアリーナ仙台。